こんにちは。山暮しひでこです。今回の動画は前回の動画の続きです。キャンプでやり残したことをやっていきます。今めっちゃ水こぼれた気がするけど、危ない。マシュマロが悲しい。食べれるかな。食べれるかな。すごい。